何の変哲もなさげな井戸なんですけども、実は、まあ、ここに書いてあるんですが、フビライがここに攻めてきた時にこの井戸の水を飲んだそうです。今もこういうふうに原住民の方が井戸の水を汲みに来てます。こんな感じでずっと続いてるんですね。いいですね。まさに観光っていうよりか、まあ現地の人がこういうふうに暮らしてるっていうことですね。